人参のグラッセの作り方です。人参の皮をピーラーで剥き、お好みの形に切ります。どんな形に切っても面取りをした方が見栄えが良いです。鍋か小さなフライパンに水と塩をひとつまみ入れ、人参を茹でます。人参に串を刺してみて、中まで柔らかくなったら火を止め、ザルで水気を切ります。小さな鍋かフライパンにバター大さじ1、砂糖小さじ1を入れ、弱火でバターと砂糖を溶かします。グツグツしてきたら茹でた人参を入れて絡めながら炒めます。バターと砂糖で人参がコーティングされたら火を止めます。完成です。バターの風味が香る人参のグラッセです。ハンバーグやムニエルの付け合わせに良いです。簡単なのでよかったら作ってみてください。ご視聴ありがとうございました。